トイプとチワワのミックス犬です。ちょっとトリーミング行ってないんでボサボサですけど頭勘弁してください。ちょっとね予約がいっぱいでね行ったんですけどね行けなかったんで。かわいいでしょ。7歳の男の子です。もう8歳になるか。8歳の男の子です。前田さんです。この子も8歳ですけどね。前田さんやなお前。そうですけどね、僕はで怖がりさんでもあるんでね、よく吠えます。ちょっと怖がりさんでもあるんでね怖がりさんやもんな。怖がりさんやから。毛玉がいっぱいできてるな。ほんま早く散髪いいかな暑くなる前に。もう暑くなってきたけど。Xbox でね、ここにはウィンヒットと初音ミクちゃんのコントローラーが入っております。ちょっと今取り出されないんでね、ちょっと引っかかってるかな。初音ミクちゃんのねコ
コントローラー、これでねゲームをするんで、また見てくださいね YouTube。 猫ちゃんもね